はいどうも、ポチです。呪術廻戦といえば、このポーズとなっている無料空所の指のポーズ。しかし、その由来を調べてみたところ、五条悟に関するあることを表している可能性が出てきました。ということで本日は無料空所のポーズに隠された真の意味について徹底考察していこうと思います。それでは早速やっていきましょう。レッツ領域展開。五条悟が無料空所を発動するときにする指を絡めるポーズ。非常にキャッチーなポーズであることから様々なところで真似されているんですが、海外ではこの指を絡めたポーズがすでに存在していたということを皆さんはご存知でしょうか？というのも海外ではこの中指を人差し指に重ねるハンドサインはフィンガークロスドと呼ばれていて、幸運を祈る、成功を祈るという意味があるみたいです。ちなみにこの指の形は十字架の形を表していて、魔女や悪霊払いの仕草が由来となっています。相手の幸運を祈るという非常に前向きなこのポーズ。そう考えると少し領域展開とは遠いイメージがあるんですが、本当にこのハンドサインが由来になっているんでしょうか？無料空所のポーズが十字架の形を表していた場合、キリスト教に近いところから影響を受けている可能性が出てくる呪術廻戦。しかし個人的に呪術廻戦が影響を受けているのはキリスト教というよりも日本人に馴染みのあるこの宗教なんじゃないかなと考えています。様々な作品や映画のオマージュが散りばめられている呪術廻戦なんですが、実は仏教に影響を受けているであろう言葉や表現も多く登場しています。特に今回取り上げている五条悟の無料空所に関しては全く同じ名前の境地が仏教に存在するんで、間違いなく影響を受けていると思います。非常に結びつきの強い呪術廻戦と仏教の関係。もし無料空所のポーズも仏教と関係があるのであれば、あのポーズには一体どんな意味があるんでしょうか？仏教から影響を受けている可能性がある無料空所のポーズ。正直仏教にこんなピースの亜種みたいなポーズが本当にあったりするのか疑っていたんですが、なんとかなりそっくりなポーズが一つだけ見つかりました。元はインド神話に登場する帝釈天なんですが、その帝釈天がしている帝釈天院が無料空所のポーズとかなり似ているということが分かりました。また最強クラスの力を持つ神様であることから天上界の王とも呼ばれているんですが、そう考えると五条悟とも重なるところがありますよね。なのでもし本当に無料空所のポーズが帝釈天院から来ているんだとすれば、五条悟は帝釈天という最強クラスの神様をモデルにしていることを表しているのかもしれません。ちなみに帝釈天と対になっている梵天は117話の扉絵で宿儺が持っていた武器と同じ武器を持っています。そう考えると五条と宿儺の最強ツートップは帝釈天と梵天の最強ツートップをモデルにしている可能性もあるかもしれません。ということでいかがだったでしょうか？こうやって歴史と絡めて考察するのもかなり楽しいですよね。五条悟以外のキャラクターのポーズに関してもおそらく何かしらの意味があるはずなので、今回が好評であればまた調べてみようかなと思っています。それでは本日はここまでにしようと思います。ぜひチャンネル登録やグッドボタンも忘れなく。次の動画で会いましょう。バイバイ。